皆さんどうもこんにちは、たいのすけです。海鮮丼を書きました。海鮮丼といえば同じ器に様々な食材が乗っていますよね。お刺身やイクラ、エビやウニなどいろいろな食材は見た目も綺麗だし、それぞれに違った食感や美味しさがあって、海鮮丼はとてもワクワクする料理です。それぞれに違った個性の食材が混在する海鮮丼は、絵の描き方もそれぞれ違います。いろいろな食材をどのように描き分けていくのか、今回は海鮮丼の食材の描き方をそれぞれ紹介します。食材によって描く時のものの見方や描き進め方は違ってきます。それぞれの食材をどのように描いていくのか、特にその書き込み方について詳しく解説します。今、書き込みをする前の準備をしています。下書き、線画と書いてきて、次は色の下塗りです。下塗りをするときは色選びも大切ですが、レイヤー分けの戦略を考えることも大切です。基本はそれぞれの食材ごとにレイヤーを分けていくという考え方でいいのですが、書き込みをするときにどのようにレイヤー分けされていたら書き込みやすいかという視点で考えていきます。例えば私はこのお刺身、皮と身を別のレイヤーに分けました。つまり皮と身は別々に書き込むつもりなのですね。私の場合、レイヤー分けをするということは別々に書くということです。レイヤーごとに書き込んでいくんですね。もう一つ、下塗りで重要なことがあります。それは形をきっちりと出しておくということです。例えばこれから書き込むこのエビ、下塗りの作業完了時点でこのようになっています。細かいところまできっちりと形を出していますよね。この状態でレイヤーの透明度をロックします。そうすることでここ以外の部分に絵を描くことができなくなる。つまりはみ出なくなるんです。これで書き込み作業の効率が格段に上がります。これがレイヤー分けをしっかりしておくことの理由の一つです。ではこのエビの頭から書き込んでいきましょう。まずこのエビの頭の下塗りの色を見てください。赤ではなく少し淡いオレンジ色を選びました。理由は全体的に赤よりもオレンジ系の色が多いということが一つ。それから淡いオレンジ色の上から濃い色を徐々に足していった方が簡単かつ綺麗に描けると思ったからです。ではまず赤で表情をつけます。次にさらに明るいオレンジ色を足していきます。全体のトーンが決まったので、鉛筆ブラシで強い色を書き込んでいきます。ハイライトも入れながら部分的にでいいので仕上げていきます。部分的に仕上げていくことで今回の絵の密度を決めています。手を抜きすぎず、でも書き込みすぎない。どのくらいの密度で絵を描き上げればリアルに見えるだろう。そのバランスを最初の書き込みで決めるようにしています。エビの頭が描き終わりました。書き込みをした時間は25分です。次にイクラを書き込んでいきます。これも部分的に書き上げていきます。まずはこの付近のイクラを描いていきます。下塗りでは割と彩度の高い色を塗っておきました。まずは全体の色のトーンを調整します。次にイクラ一つ一つを書き込んでいきます。大切なのはイクラはこんな色という先入観をなくすこと。この場合、近くにある食材の色の影響で粒一つ一つが全て違う色をしています。よく観察してこういった違いを見つけ書き分ける。これは絵を描くときの全ての基礎になる考え方の一つだと思います。書き分けができたらハイライトを入れます。ハイライトも一色ではありません。少し暗いトーンでハイライトを描いたら、さらに明るい色で書き込むことで絵に奥行きが出ます。またハイライトは真っ白ではないということを頭に入れておきましょう。今回使った色はこのような感じです。ハイライトにも色があるということを念頭に置いておくのは大切です。
くらが書き終わりました。書き込みの時間は約30分でした。では次にウニの書き込みです。まずは新しいレイヤーを作って、ウニのつぶつぶを書いていきます。ブラシは汎用にあるハード円です。丸くてベタ塗りができるものなら何でもいいです。色もわかりやすくするために適当な暗めの色で描いています。できたらつぶつぶレイヤーの色を調整します。次にウニ本体の方にタッチを入れます。次につぶつぶの方にもタッチを入れてトーンを作っていきます。当然このレイヤーの透明度もロックしています。なのでこのつぶつぶの範囲から線や色ははみ出しません。ウニ本体とつぶつぶそれぞれにタッチを入れて整えていきます。だいたいできたらハイライトを入れていきます。これでおおよそウニ全体ができました。このトーンを維持したまま立体感を強調しようと思います。新しいレイヤーを作ってそれをクリッピング。これでクリッピング先のレイヤーに描かれている絵の範囲からはみ出しません。そのレイヤーの描画モードをスクリーンにします。色はこのくらい。マーカーブラシの流量をかなり下げてタッチを入れます。そうすると絵のトーンを維持したまま全体を明るくできます。次にまた新しいレイヤーを作ってクリッピング。そのレイヤーの描画モードを上山にします。タッチを入れると絵のトーンを維持したまま暗くすることができます。スクリーンの反対の効果ですね。ウニが書き終わりました。書き込みの時間は約30分でした。では最後にこのサーモンの切り身の書き込みをご覧いただきます。まずは皮の部分。皮というか血合いの部分ですね。ここはイクラと接しています。影の部分はそのイクラの色の影響を受けていると考えます。ただ暗い影を落とすのではなく、イクラの鮮やかな色が入ってきています。サーモンの身自体は下塗りで中間色のオレンジを塗っておきました。明るく彩度の低いオレンジで光の反射を描いていきます。色の面積で言ったらこの薄いオレンジの方が広いのですが、下塗りでは中間色の濃いオレンジにしておきました。それはこの薄いオレンジで細かな表情をつけながら描き起こしていった方が絵が描きやすいだろうと思ったからです。濃い赤のトーンを描き込みます。再び薄いオレンジで表情をつけていきます。最後にハイライトで表情を描き込みます。この時に選んだ色はこんな色。ここでも真っ白は使わないようにします。サーモンが一部描き終わりました。描き込みの時間は20分でした。ということで他の部分も描き込んでいき、絵ができました。いかがでしたか？海鮮丼には様々な食材が載っていて、描くのがとても楽しかったです。まるでその食材を食べるかのようでした。これはどんな味かなみたいな感じで、これはどんな風に描いていこうかななんて考えながら描くことができました。今回は私が何を考えながら描いているのかということを一部お伝えしましたが、何かの役に立ったならとても嬉しいです。今回の動画が良かった、ためになったと思ったら、高評価ボタン、応援してもいいよという方は、チャンネル登録をお願いします。それでは最後までご視聴ありがとうございました。